日本の財政は今、国民皆さんがですね心配しているようにこれから、全体的に言うと地方国こういうことを合わせると1000兆円を超えるというこういう規模になりつつあります。まあこういう中で、多くのですね、皆さんはこの20年間円高デフレが続いてきているということについて当たり前のようにお考えになっているかも分かりませんけども、かつて日本が高度成長してきた時には 8%、10% 経済が成長してきたわけであります。まあ我々はこの円高デフレについて政権を担わせていただいている時に解決できなかった、これは大変ですね、反省もすべきですし、そういう反省に立って、この3年3ヶ月国民の皆様から、ね、野党になれとこういうようなことでございましたので、この間反省をしてまいりました。そして今我々は一番なすべきことは何かというと、経済の規模を大きくして、そして円高を解消して、さらにはですねデフレをしっかりと対峙していく、こういうようなことによってこそ経済の規模が大きくなって、例えば名目成長率で 3%、 実質で 2%、 このくらいの成長を目指してですね、今までは規制緩和だとかそれから財政出動だとかこういうことだけでやってきましたけども、今度は中央銀行にも、日銀にも頑張ってもらおうと、こういうことでですね経済全体を大きくして、なおかつ通貨お金の量を増やして、そして、ある程度物価目標をですね 2%、3% ぐらいまで、持っていって、経済の規模を大きくすることこそが、これからの財政を、解決する唯一の手段だと、こういうふうに考えているわけであります。ですから、安倍、総裁がですね、これからは通貨を増やしてやっていく、まさにこれはですね一番重要な政策だというふうに思っておりますので、どうぞご理解をいただきたいと思います。